からな。はい、こんにちは、うろてほチャンネルです。チャンネル名を変えましてうろてほチャンネルということで、8月のシンデレラナインですね、8代第63回と、いうことなんですけれども、実はですね、お小遣い、お小遣いが、5万を超えましたので、絆の結晶極みをもらってこの花山ちゃんですね、フェス弦の月属性、これのひまわりというかね、打撃の真髄、月ですか、これが取れたというところで、今やってるんですけれども、これ何人目ですかね、有原さん、あの星の願いとリーさんとともっちとこの人かな、もう一人坂上ちゃんはまだかな、あれ4人か5人だったと思うんですけどね、やりまして、でちょっと月染めのね、持ってるところに組み込んでみたらどうなるかって感じで今やってるんですけど、 A4 ですね、スキルが満点付き、これが総力3208人ということで、一応クリア、野崎ちゃんもギリギリクリアって感じでね、結局あのウェディング野崎ちゃんは突んないとちょっとあれ厳しいかなって、この人をねスキル振り直ししてやったんですけどもね、他はちょっといないかなって感じですね。まあ、なかなかチームスキルがね、月っていうのはあんまりこうつきにくいんですかね、まあ、シャレじゃないですけど、今割とあのパワーね、バランスですから、あの超属性とかはねパワーとかありますけど、あ、すいません、これもねちょっとこれ総力足りないですからね、いうことで、すごいちょっと LINE メールが今来ちゃったですね、これが満点月、そうですね、で明鏡止水がないのか、月は打撃の極真髄ちょっとよくわからないですね、明鏡止水は持ってないんじゃないかなこれ、となるとなかなか上位スキルはつかないかなって感じですね。ちょっといろいろ勉強しながらやってるんですけど、この花びらの前、これも67番の花属性、あ、じゃなくて月属性、器用な打線、ミート3500か。となると、あ、ちょっと野崎ちゃん足りないですもんね。竹富も足りない。ミート3500か。え、あ、翼使えば、あ、でもつかないな。野崎ちゃんだな、やっぱな。これやってもダメだもんね。ということです。またお会いしましょう。